で、え 、네 、皆さん、今日はですね、オンラインでの授業はですね、第11回目になりますね。教科書126ページですね、126ページ。ちょっと今日はですね、ちょっと問題を解きながらですね、例文とか覚える練習をやっていきましょう。1 、네、 番ですね。ちうんし家族んもどぅ、名んいえよ。ちうんし家族んもど 名名えみなさん、教科書ですね。鍵学校の中に発音注意しましょうってなってますが、この、何名、何名発音参加いきます。名名、何名、何名。チーン氏家族は、もっと、何名、いいえよ。チーンさんの家族は、全部、みんなで、何名ですかですね。もっと、名、いえよ。 몇 명이에요, 네? 번 지은 씨는 지금 어디에서 누구하고 살아요? 지은 씨는 지금 어디에서 누구하고 살아요? 지은 씨는 지금 어디에 어디에서 에서っていうのでっていうんですよね 어디에서 어디에서 っていうのはどこでですが このおでに関してはですね、このこう短縮形がよく使われますね。オディソ、オディソ、皆さんもでに知っているこう単語だと思いますが、短縮形のオディソをですね、その、上あたりに書いておいて一緒に覚えてくださいね。会話ではですね、こっちの赤の方がよく使われます。オディおでそ、おでそ。おでそ、誰と、ぬぐはご、らよ、誰と住んでいますかですね。 지은 씨는 지금 어디에서 어디에서 유구하고 살아요? 자, 지금 상황화 됐으니 지은 씨 할아버지와 할머니는 어디에 사세요? 지은 씨 할아버지와 할머니는 어디에 사세요? 지은 산노 오지이짱토 오바짱와 도코니? せよっていうところを河線引いてください。このせよがつくことで、あの、もっと尊敬度がですね、さらよより、尊敬度が、あの、高まりますね。どこに住んでいらっしゃいますかお家え、させよですね。なので、上のですね、さらよもですね、稽古ペンでちょっと色をつけて、させよをちょっと稽古ペンで色をつけてください。さらよよよりはさせよの方がですね、尊敬度が高まりますね。ジューンシーハラは、ハルモニーは 何をさせようチェーンシー、ラボジは、ハルモニーは、何をさせよこのわーなところですね。丸、동그라미、쳐주세요。和は、とという意味ですが、会話ではですね、このっという形よりは、はご、はごという形よく使われますよね。はご。なので、はごをですね、このーの代わりに使うとしたら、チェーンシー、はご、 할머니는 어디에 사세요? でですね. 지은 씨, 할아버지 하고, 할머니는 어디에 사세요?この 하고は 할아버지にくっつけて書きますね。 じゃ、 4번, 4번. 鈴木 씨는 지금, 鈴木 <뭐란람> 씨는 지금, 鈴木さんは今, 누구하고?そうですね。この 하고の和ですね意味的には同じですが ちょっと文体の違いとして、おはの方がちょっと書き言葉的な表現で、はごはですね、割と話し言葉でよく使われる、等の意味ですね。ぬごはご、かっかですね。ここではハぬにだたをちょっとあの提示してますね。鈴木さんは、今誰と一緒に勝ち、勝ち、住んでますか、さ日かですね。これはですね、会話本文ですね。122ページ勉強しましたよね。 そこを参考にちょっと答えを皆さん書いてみてくださいね。じゃあ、5番、5番。鈴木氏、どんせはどんせんは、どんせんは、どんせん。これ、同んってという単語ですね。私説明のところにもですね、こうあの単語の説明に書いてありますが、弟、妹ですね、という意味なんですが、まあ、年下の兄弟姉妹のことを韓国ではどって言いますね。 鈴木氏、うんオーディエサラヨーですねじゃあそれではですねこの答えですね皆さんあのまずご自分でちょっと書いてみてくださいねあと私がですねその動画の下の方にですね まあ、いろんな答え方が可能だと思いますが、一つの例として答えをですね、この動画の概要欄に書いておきますので、皆さんご自分でちょっと解いてみて、答え合わせとかですね、あ、こういうふうにも書くんだ、書けるんだっていうのをですね、確認してくださいね。じゃあ、126のですね、質問だけですね、2回ずつ一緒に声に出して読んでみましょう。うり、ソリネソ、カチ、イゴよ。必ず一緒に読んでください。こう、カチ、イゴジュセ 자 지은 씨의 가족은 가족은 전인데 몇명이です 지은 씨 가족은 모두 몇 명이에요? 지은 씨 가족은 모두 몇 명이에요? 2번. 지은 씨와 지금 어디에, 누구와 산대ます가? 지은 씨는 지금 어디에서 누구하고 살아요? 지은 씨는 지금 어디서 에 누구하고 살아요? 3번 지은 씨 할아버지와 할머니는 어디에 사세요? 지은 산노 오지이 씨는 어디에 사는 분이십니까? 지은 씨 할아버지와 할머니는 어디에 사세요? 지은 씨 할아버지하고 할머니는 어디에 사세요? 4번 鈴木さんは今、誰と一緒に住んでいますか鈴木氏ね、自分、ぬぐ箱、勝ち、三かこれ、皆さん、すごく基本的なことですが、ちょっとこう、発音変化、もう一回確認しましょうか。もうすでに皆さん、姿勢にですね、この発音、三日っていうふうに発音してくださっていると思いますが、 念のため、もう一回ちょっと確認しましょう。このハンニーダー体のですね、ハンニーダーとかハンニカはこの N の A けど、ここが M に変わりますね。なので、発音はですね、三2、か1個目のこの発音のところで、下にみうんがきますので、口をしっかり閉じます。じゃあ、3回いきます。三2、か、三2、か、三2、か、ね。좋아요。そんまり、잘하い습니다。 じゃあ、あとですね、その下の方にはですね、あの、こう、例えば、いい人とか、面白い人、楽しい人とかですね、優しい人って人を説明する言葉がありますよね。この、こ,この表現はですね、実は127ページのですね、あの、チュンさんの家族紹介を参考に、皆さんの家族紹介を韓国語で書いてみましょうっていうところありますよね。 そこを書くときに、例えば、あの、お父さんはとかお母さんはですね、こういう人ですっていう説明のときに、この表現をちょっとお由を使ってくださいっていうので出てますよね。じゃあ、一緒にちょっとあの発音してみましょうか。いい人、だとさ、ちょうんさらん、ちょうんさらん、ちょうんさらん。面白い人、楽しい人、ぜみいんぬんさらん、 セミいんの？サラセミいんの？サラ。皆さん発音は声に出して練習しないとあのこう上手にならないので、ちょっと面倒くさいかもしれないんですけど、ぜひですね。声に出して練習してくださいね。次優しい人、他常犯、サラ、他常犯、サラ、他常犯サラ。あと厳しい人、音響感、サラ、音響感、サラ、音響感、サラ。 でこの鍵格好の中の発音変化のところをですね、しっかり注意して読んでください。怖い人。無双運サラン。無双運サラン。無双運サラン。ですね。この無双運サランのところはですね、一回ちょっとかあの確認しましょうか。この、こう、ここ全部ですね、ちょっと連体系の形がですね、こう使われてますよね。 皆さん、あの、むそんサランっていうの怖いっていうのは、むった。だの前がピュッですよね。このむそった。で、むそった。次ですね、人、サラ人っていうのサラんですよね。で、日本語だと、怖い人。なんかな、こう、県警の形に、ね、そのままサラもつければいいんですが、韓国語ではですね、皆さん、 むそったさらんっていう形にはですね、使えないので、このむそったのところがこう、後ろの名詞を修飾するときに変わるんですよね。しかもここは、たの前がピュンなので、形がだいぶ変わりますね。これはですね、ピュンが取れてですね、こういう感じになってますよね。むそうんさらん。むそったがむそううになって、みゆンがですね、下に入って、むそんさらん。 怖い人っていう感じになりますね。無双運うんさらん、怖い人。韓国語ではですね、この用言、ま形容詞動詞とかが後ろの名詞を収束するときに、ここの形がですね、ちょっと変わるっていうのをですね。さらっと頭に入れてくださいね。無双ううんさらん、むそううんさらですね。次はですね、心の温かい人。マーミーたってうたんさらん。まーミーたってうたんさらん。ーミーたってた 次、かわいい人ですね。きよんさらん。きよんさらん。きよんさらん。わあと、真面目な人、誠実な人ですね。そんしらんさらん。そんしらんさらん。そんしらんさらん。という感じですね。じゃあ、それではですね、これはですね、あの、皆さん今日の課題としてですね、 127の下の子をチュンさんの家族紹介を参考に皆さんの家族紹介、韓国で書いてみましょうっていうのはちょっと今日の課題としますので皆さんこの教科書のですね表現ですね、えっと、122から対18かの,、ね、の内容からあの使えるところをですねその,そのまま使ったり少しこう表現を変えたりっていう感じで 皆さんのご家族のですね、自己紹介を韓国でちょっと書く練習をやってくださいね。あの、120字程度っていう,うに考えてますね。まあ、文のですね、長さにもよりますが、こう、大体ですね、この文のこう数としては8から10ぐらいの文の数になりますかね。なので、まあ、細かいこの数字のところはあまり気にしないで、大体皆さんがこういつもこう日本語とかで自己紹介、家族の、まあ自己、 私の家族を紹介するとしたらこれぐらいの内容がなのかなっていうのをちょっと韓国語ですと考えてですねあの作文して e ラーニングから送る形にしてくださいねで、まあ、これちょっと時間かかると思いますのでこれいつもよりは締め切りもですねちょっと長く設定しておきますさあそれではですね127のですね あの、韓国語ですね。読みながら日本語でですね、意味もちょっと確認してみましょう。じゃあ行きます。1番。うり家族은、ちょっかじ、もど、いり1ん名にいまあうちの家族は、まあ、ま直訳だと私たちの家族はですね、ちょっかじ、私まで、 나를 포함해 뜻이네요. 저까지 모두 모두 뜻은 뭐, в с е ってみんなそういう意味です 일곱 명. 나나메이데스って 우리 가족은 저까지 모두 일곱 명입니다. 우리 가족은 저까지 모두 일곱 명입니다. なのでですね、皆さんのご家族の自己紹,あの家族紹介も難しく感じないで、例えば、1のこの、売り家族はちょっかもョ直ン、チョムード、15名に니다。15名の代わりにですね、実際ご自分の家族の認知を書いてみたりっていう感じで、あの書けば、もうすぐですね、こう120字ぐらいはですね、なると思いますね。まあ、若干こう言っても、少し足りなくても全然大丈夫なので、ちょっと書いてみてくださいね。次、2ですね。 はらぼじ、おじいちゃん、はるもおばあちゃん、あぼん、おとうさん、おもに、おかあさん、ググググってるしてい。この接続詞はですね、よく使われますね。そして、それからって言うんですね。くりごですが、まあ、実際最近はくりぐっていうふうに発音する人も多いですね。くりぐー、くりですね。はらぼじ、はるもに、あぼじ、おもに、 よどんせい。よどんせなので、妹さんですね、妹。きよんかがち、きよんかがちもかせにいてください。これもですね、きよった、きよった、かわいいのですね、伝体表現ですね、なので、きよんかがち、かわいい子犬ですね、きよんかがち。 えー、このカガチに関しては、あのちょっとこう以前、ちょっと皆さんに少し説明したことあると思いますが、カガチっていうのは子犬なんですね。もう韓国ではですね、あの例えばあのおばあちゃんとかですねあの、お孫さんがですね、もう可愛くて、可愛すぎてですね、そういう時に、あよー、売りカガジ、カガジっていうんでですね、こう言ってこう、抱っこしたりするんですね。 でも、このカガジは子犬で、猫は子ヤギですが、どんなに可愛くてもですね、自分の孫とかを、あいぶね、子ヤギ、子ヤギとは言わないんですね。なのですごくあの自分の孫とかですね、すごく可愛い時に、韓国語では名前の代わりに、カガジウリカガジっていうふうにですね、こう、こうタップする場面とかドラマとかでも皆さん、あの子を見ることがあるかもしれないですね。じゃあ次ですね、3番。 할아버 지는 재미있는 분이에요. 할아버지는 재미있는 분이에요. 그리고 할머니는 다정해요. 할머니는 다정해요. 됐이 망고가 할때뭐요나시보요 할아버지는 오지장 재미있는 분 재미있는 분. 가상히 때 보다 요 プーンっていうのが死んで終わってるので、家をですね。楽しい人です。楽しい方です。韓国語では自分の家族でもですね、上の人には尊敬語を使いますので、楽しい方ですっていう感じですね。セミーンね、プニエオ。もちろんですね、プニセオっていうふうに、異性をつけても大丈夫ですね。くりご、そして、ハルモニーのおばあちゃんはタ情ョンエオ。タジエ,ジエ優しいって言うんですよね。 じゃあ次。あぼちぃぬ父は、発教、先生に、発教、先生に、学校の先生ですね。以後っていうのは資格で囲んでください。これは、何々でっていう意味ですね。主にね主婦です。主にねぬん、主婦、いみだ。なので、皆さんがですね、あの家族紹介を書くときは、あぼちぃぬ ってあの皆さんのお父さんの職業を入れてみたり、とお母さんの職業とかですね入れてみたりっていう感じでちょ少しずつですねこう書いて応用すればすぐ書けると思います次はですね、ちょいおんまぬよりるチャラぬんでこのぬでっていうのを四角で書くのでくださいこれは何々なのですがという文をつなぐときの表現ですね うちの母は、まあ私の母は料理がとても上手なんですが、上手なのですがって意味ですね。料理を잘하는데、料理が得意感じですね。특히、특히、特にって意味ですね。キムチチゲ하고잡채が美味しそう。キムチチゲと잡채がおいしいですって意味ですね。次はですね、동생은 こうまあ、年下の兄弟妹だったり弟だったりですね。同性は高等学生にんで、高校生。まあ、高等学生っていう表現ですね。高校生ですが、今でっていうのは四角で囲んでください。これ何々なのですが、名詞の後について何々なのですが、こう後ろの文とつなげる形ですね。同性は高等学生にんで、乗レル좋아하고、歌が好きで、ぴッぴん、 ピッペン <laughs> ビッペンっていう韓国のグループを皆さん知ってますか <laughs> 少し前の,あのアイドルグループですがピッペンペニオファンですって言うんですね。同性が小学生で、俺を좋아하고ピッペンペニオあそれでは127のですね、今読んだ例文をですね、また皆さんちょっと意味をですね、ちょっと思い出しながら 니까이즈즈 두 번씩 우리 같이 읽어요. 준비됐어요? 자, 그럼 시작. 우리 가족은 저까지 모두 일곱 명입니다. 우리 가족은 저까지 모두 일곱 명입니다. 할아버지, 할머니, 아버지, 어머니 그리고 여동생 귀여운 강아지가 있어요. 할아버지, 할머니, 아버지, 어머니, 그리고 여동생, 귀여운 강아지가 있어요. 할아버지는 재미있는 분이에요. 할아버지는 재미있는 분이에요. 그리고 할머니는 다정해요. 그리고 할머니는 다정해요. 아버지는 학교 선생님이고 어머니는 주부입니다. 아버지는 학교 선생님이고 어머니는 주부입니다. 저희 엄마는 특히, 아, 저희 엄마는 요리를 잘하는데 특히 김치찌개하고 잡채가 맛있어요. 저희 엄마는 요리를 잘하는데 특히 김치찌개하고 잡채가 맛있어요. 동생은 고등학생인데 노래를 좋아하고 빅뱅, ペンイエーイョ。弟は高中学生인데、노래를좋아하고、빅뱅팬이에よじゃあ皆さん今日のですね、あの課題はですね、ちょっとあのいつもに比べてちょっと重いですよね。えっと百日時程度なんですがあの分の数としてはまあもう大体まあ百八から中くらいの分の数ですかね。 あのなので、まあ大体のイメージをですね。これぐらい塗りかなっていう感じですね。で、あと、皆さんこうご家族の方多い方はですね。こういろんな人を紹介するとすぐですね。あのこう、120時あのこう埋まると思いますが、ちょっと家族構成がですね。人数が少ないこう方とかはですね。あのまたこう。 その家族のことをですね、家族の趣味を言ってみたりとか、ですね、またはですね、これ韓国語の練習なのであの将来の自分の家族とかをです、ね、イメージしながらあの書いても全然問題ないのでとにかくまあ家族紹介っていう感じの韓国語の表現とかですね、まあ、これよく使う表現を中心にちょっとこう作文をですね、やってみてくださいね。 それではですね、あの後ろのです、ね、128ページのところはですね、あのこう意味はですね、皆さんこう日本語を見てですね、ちょっと確認して読むのれ、読む練習だけですね、一回ちょっと読んでみましょうか。じゃあいきます。教科書を見ながらやってください。で祖父ですね、腹ぼじ、腹ぼじ、祖母、ハイモニ、ハイモニ、父、あぼじ、 パパ、アッパ、アッパ。母、おもに、おもに。ママ、おんま、おんま。ここはですね、細かい説明がちょっと必要ですが、まずちょっと読みの練習っていう感じで、ざっと読んでいきますね。息子、アデ、アデ。娘、タル、タル。あと、韓国の、まあ、お母さんたちはですね、 うりあでうりあでとかですねうりたううりたうっていう感じですね自分の娘娘をですねこう呼んだりしますね、まあ、そういう時きうりたうりあでっていう時はです、ね、こうハートが <laughs> 飛んだりですねすごく愛情ですねこもったそういう表現になりますね次夫だったですね男、남편何편と妻は姉姉または自分さらん自さん と、これはですね、まあ、1年の時もですね、皆さんこれ習ってて、ここ気をつけましょうって言いましたが、妹から見たお兄さん、兄はですね、おっぱ、おっぱ、おっぱ。で、音から見たお兄さんは、弟から見たお兄さんですね、ヒョン、ヒョン、ヒョンですね。あと、まあ、年下の、弟、年下の妹の場合は、韓国で、トンセン、トンセンって言い方がありますね。 と弟はなんどんせん性別を特定してこういう時は妹よどんせんやどんせんっていう感じになりますねと愛する私たちの家族っていうのでさらがね無理かじょうっていう,こう絵がありますねじゃあ今日はですね教科書を126 그から128まで했마니다 오늘은 126 페이지에서 128 페이지까지 읽고 했습니다. 공부했어요. 네,今日の課題. 오늘 숙제는 127호 ですね.あの, 가족 소개를 한국어로 써 봅시다. のとこで の教科書ですね18、18巻の中のいろんな表現もですね、ちょっと参考にしながら、あと125のですね、鈴木さんの自己紹介、あの家族紹介のところも参考にしながらですね、ぜひ皆さんの家族、または将来の自分の家族についてですね、あのこう作文をしてみてくださいね。 あのかんあの教科書に出ている表現を、ね、少しだけですね変えるって形でも全然 OK なのであのぜひです、ね、ちょっと家族のことを考えながら作文をしてください。まあ、これですね、e ラーニングからですねちょっと送るようにしてくださいね。であの入力できる方はですねあのこう入力してこう送ってくださいであの。入力が難しい方はですね、あの まあその手書きしたのをです、ね、写真で撮ってですね送るっていう形にしてくださいね。まあ、そういう場合は、e ラーニングの方にちょっと送れない場合はですね私のメールの方にですねあのこう科目名ですね、これはこうさんと、客席番号、あと名前をですね件名のところに書いて送ってくださいね。私のメールアドレスはですね e ラーニングの方にですねまたあのお知らせしますので。 あのいいランニングから送れなかった方は私のメールの方に送ってください。あと締め切りはですね、これはちょっと長めにとって、あの今年の <laughs> 最後の日、12月31日までを締め切り日としますので、ちょっと頑張ってやってくださいね。あと今日の授業はここまでですが、皆さん、あの 今年もですね残り少ないので、この言葉をです、ね、皆さんと一緒にちょっと言って終わりにしたいと思います。これはですね、せへいっていうのは新しい年、新年っていう意味なんですね。ぽっていうのは福、幸福の福です。まーにっていうのはたくさんですね。ぱったっていうのを受け取るで、そのせよう、うせようがついているので、受け取ってください。お受け取りくださいっていう意味なんですね。なので、せへいぽんまにばでせよう。せへいぽんまにばでせう。 あと、ポンマニのところはですね、あの、ちょっとこう、ポッとマニのところですね、ちょっとこう、くっつけて発音するっていう感じなので、まあ、実際の発音はですね、ポンマニ、ポンマニ、あと、マニのところはちょっと伸ばしますね。ポンマニ、ポンマニですね。あの、なので、まあ、日本語で考えると、まあ、良いお年よの意味と、年が明けて、明けまして、おめでとう、その両方の画面で、 これ使えるフレーズですね。なので、年末年始にかけて使える表現です。じゃあ、3回ちょっと練習しましょう。せへ、ぼんまにばでせよ。せへ、ぼんまにばでせよ。せへ、ぼんまにばでせよ。そうですね。ちょうど今、12月ですねあの。もう少しでクリスマス。여러분、メリークリスマス。くりご、せへ、ぼんまにばでせよ。 여러분, 새해 복 많이 받으세요. 자, 今日はここまでにします. 감사합니다.